雨って切れねえかな。お、来た。よしよし。オッケーオッケーオッケー。かわいい。朝の時間帯ですか。結構引くからキスキス。結構いいサイズですよ。あ、でもなんか腹パンだな。形やっと20センどうだ23、4センチぐらいだけど。お、めちゃくちゃいい引きじゃない。リリリリリリリ。目ゴチかなこれは。でもこれ口があれだから、これ多分目ゴチですね。デカ目ゴチかもしれんな。カマスだ。カマス。またカマスっぽいな。違った。
もうちょっとでかい。ちょっとでかいカマスだ。クソ張り切れた。20ぐらいかな。でかい。違った。カマスにすればかりか。